火ついた？え？火ついた？つかない。火ついてからやな。いや寒いよ手がもう。ナイス今の曲は吉峰で何だカントリーロードでした続いての曲はファイナルファンタジー10のあの名曲ザナルカンドにてどうぞ煙がすごい。煙がすごい。煙がすごい。あ、歌っとんじゃないのそれ。え？歌っとんじゃないの？違うよ。煙がすごい。あ、無理。あれは勇気棒。だから僕はそこちょっと目がいった。引くのもつらい。いいかも。すげえ、もういい。おいザナルカンドにては続いては
8で香水。夜中にいきなりさ、いつ空いてるのって LINE。 君とはもう3年くらい会ってないのにどうしたの。僕たちはさ、何でもできる気がしてた。2人で海に行ってはたくさん写真撮ったね。でも見てよ今の僕を、クズになった僕を。人に傷つけてまた泣かせても何も感じ取れなくてさ。別に君を求めてないけど横にいられると思い出す。君のドルチェ&ガッバーナのその香水のせいだよ。ちょっと待って、あのシーン戻らなかった。椅子に座って暗いとこで続いては吉峰で猫。猫ちょっと俺知らないです。夕焼けが燃えてこの街ごと飲み込んでしまいそうな今日に、僕は君を手放してしまった。若すぎる僕はまた一から出会うことは可能なのかな。出会うだけ無駄ならもうダメだ。家まで帰ろう、一人で帰ろう。昨日のことなど幻だと思う。君の顔なんて忘れてやるさ。バカばかしだろう。そうだろう。君がいなくなった日々もこのどうしようもない気だるさも、心と体が喧嘩して頼りない僕は猫ほんで猫になったんだよな。あ、君はいつかまたの声を聞かせてよ。違うな。何気ない悲しみを君色に慰めてほしい。わからん。ジョジョリオンってこと？あ、そう。次は吉峰でジョジョ。
カリオストロの城のエンディング曲でなんとかインザムーン。いや寒い。バッキングしてるよ。そう。めっちゃ大人な空間になっとるんやけど。嘘。急に。さっきまでの何やった？いや、もうりょうちゃんのタイダップリやろ。すげえキャンプっぽい。ブラボー。いやー寒い。いい人に聞いてもらうの初めてかもしれんわ。続いては吉峰でアラジン。寒いな。最高のキャンプだな。あったかいし。おお寒い。忘れた。さっき火取ったやん。まあいいや。あ、もうダメだ。一回目一緒だともう分からなくなる。あと好きに弾いてんやな。あと好きに弾いていいよ。じゃあ今からね、俺はギター教わります。最後までご視聴ありがとうございました。